坂本駅。人吉方面です。信号進行。あれぐらいでいいかな。蒲瀬駅に入ります。流された球磨川橋梁です。海示駅に入ります。今立っている道路は災害復旧道路、肥薩線の線路跡の道路です。今八代方面を見ています。日曜日ですので人がいらっしゃいません。まもなく海示駅です。右側に見えるのが海示駅です。
は大野線住吉銀座北プレハブの5カ所です。都の投票所でも投票できます。皆様の投票を白石駅構内です。肥薩線日本の20世紀遺産20選選定。今人吉方面を向いています。こちらが八代方面です。ただいま久泉堂から一生地間です。すごい曲がり方ぶっ飛ばしてきたら1対1ですね。直角に曲がってますもんね。すごいっすね。おお、でまた戻すんだ。なぜ？あ、橋だ。やっぱり鉄橋が、ああ、ちょいと鉄橋があるから、
通さねえぞって感じですね。一生地駅です。一生地駅。大正3年、鹿児島交通南薩鉄道線の開業の年と一緒ですね。観光案内所はまだ営業されていらっしゃいます。